なんだ。ああ、来たー。これが青に青いでかい頭のブルーベリーが今咲き誇っております。寝室どこ？寝室どこ？ちょっと待って、寝室どこ？ベイビー、オーマイガー、待った。いや、この部屋に絶対なんかあるはずだ。何があるかな。あ、ピキーン。アイテム、ドライバー。あ、違うわ。あ、わかった。この女あれだ。皿の破片であれだ。あのぶっ殺すんだ。さあ、それではやっていきましょう。青によろしくお願いします。主人公の名前は、おっ、オベレージ。早速銀髪のこれセンターパートですね。まさか2004年にすでにセンターパートを先取りしているとは。青に恐ろしいゲームですね、なかなか。さあ、そんなわけで名前はもちろん皆さんご存知、アベレージ。本日も実況やっていきたいと思います。きた、うわー、フリーゲームだ。町外れにある無人の館、そこにはお化けが出るという噂があった。中は思ったより綺麗だな。なんだか寒いわ。ミカちゃん、ミカちゃんヒロインだね。こう言ってん。おい、もう帰ろうぜ。これがタケシか。風の噂で聞きました。このタケシ、ネタキャラらしいです。なんだよタケシ、ビビってんのか。パリン。おい、もう帰ろうぜ。バカバカしい、メガネ食い。僕こんなキャラなの、もしかして。お化けなどいるわけがないでしょう、科学的に考えて。え、これすごい、僕の口癖と同じじゃん。この2022年アベレージの口癖をすでに先取りしてる。すごい、いつも僕言ってるよね、配信始める時とか。おはレージ、科学的に考えてアベレージですって。すでに青鬼が僕だ。いいですね。お、おい、アベレージ気をつけろよ。大丈夫だ、タカシ。あ、タケシどっちだっけ。さあ、それでは早速ドア開け、うわ、びっくりした。鍵がかかっている。科学的に考えて鍵がかかっているね。ふむ、科学的に考えて調べていこう。なんか調べたらできそう。皿が割れていますね。皿の破片を手に入れた。何その月9展開。あれ、みんな、はっ。みんな、どこへ行ったんだ。皆さん、どこに行ったんですか。皆さん、かかない、はっ。科学的に考えておかしい。何かある、はっ、開かない。怖くなってきた、だんだん。え、今ドアの前に誰かが横切った。誰かいますか。開かない。たかしか、誰かいるのか。いるなら返事してくれ。ガチャ、開かない。どこも開かねえじゃねえかよ。ガンガン行こうぜ。鍵がかかっている。 NPC キャラを殺すと終わると思っていたが、あっ、誰かいるんですか。誰、あ、おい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 、驚かすなよ、たけし。ガタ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 、震えてる。まず生まれたての小鹿のよう、バンビだね、バンビ。どうした、たけし、大丈夫か。たけし、何かに怯えている。ガタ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 、震えてる。他のみんなは、ガタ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 、あ、ダメだ、 PTSD だこれ。一体何を恐れているんだ。こまめにチェックしていく。おお、え、図書室の鍵を手に入れた。おいおい、やべえし、お前すでにこのゲームプレイしてるだろうという声が聞こえるかもしれませんが、実は私初見プレイです。もうすでにこのゲームは終わっているのか。図書室の鍵を使った。はあ、図書室だ。うわ、いる、なんかいる。これどうなんだ、誰かいるのか。おい、こまめにこまめに見ていく。チェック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 、マイクチェック、ワンツーワンツー。あれ、ない。お、なんだこれ。寝室の鍵を手に入れた。なんだ。ああ、来たー。これが青に青いでかい頭のブルーベリーが今咲き誇っております。寝室どこ、寝室どこ、ちょっと待って、寝室どこ。ベイビー、オーマイガー、待った。え、あ、死んじゃった。嘘でしょ。まずは巻こう。まずは和室の部屋に入って、この気持ち悪い青野郎をどうにかしよう。はっ、間違えた。安心してください。さあ、 BGM が止まりました。で、和室には入らないで左側行く。うーん、正解。鍵がかかっている。まあ青にどっか行ったんだろうな。あ、ドアが開いてる。あ、コイン、洗濯機、ドライバーを手に入れた。ドライバーですか。ヒゲドライバー。あ、まあこれセーブしよう。まあじゃあ奥の部屋行きますか。あ、行けた。うわっ、ああ、誰だお前は。アベレージ、無事だったのか。ええ、なんとか。アベレージ、お前も見たのか、の化け物を。ええ、見ましたよ。にわかには信じがたいことです。あのような生物が存在するなど、科学的に考えておかしいですね。出入り口は全部塞がれてる。閉じ込められちまったんだ俺たち。
そのようですね。冷静だな、アベレージ。手分けして探索しよう。俺は1階を見てくる。よろしくお願いします。ですが、1階には、先ほどの、おっと、遅かったみたいですね。ガチャ。私はここで、しばらく過ごしますよ、と。何その、不思議ハウス。いや、バカには見えない、何、入り口みたいなのある？現代芸術みたいなさ、あるよね、こういう。あの、ドアのないところにドアを設置することで、ドアの可能性を模索するみたいな。知らねえよ、お前、現代芸術。わかりにくいんじゃ。創造性をこちらに委ねるな。最低限の歩幅で。こっちが一番短いね。はい！完璧すぎる。もうすでにスタートを切っているアベレージ。おい、あまりにも早すぎる、青鬼。いいのか、追いつけるのか。大丈夫だ、アベレージ、慌てるな。はっ、はっ、はっ。アウト？あ、セーフ？はい。ああ！うわ！ダメでした。これあとドア全部閉まってもんな。3階とか。あー、理解。把握しました。把握レイジ。なるほど。コーナーで差をつけろ。オッケー。まずは最低限の。この和室の線が多分ボーダーライン。あんまりやってなかった。まあいいでしょう。さあ、鮮やかなコーナリング。角を曲がっていく。さあ、ここで間に合うのか？間に合うのか？はっ！さあ、セーフか？アウトか？ドアを開けないでほしい。その一心で今、祈っております。出ていったー！ガチャリ！あ、で、和室の部屋の奥。何があるのでしょうか、一体。待っているのは、蛇が出るか、蛇が出るか。どちらも蛇です。あれ？え、何その開け閉め仕様？嘘でしょ？僕は開け閉めをするためにこの部屋に来たんじゃないっつーの。お、なんかある。ライターを手に入れた。おいおい、この家を燃やすしかないのか、結論。でも放火は重罪やぞ。あまりにも極刑。なんかどっかで使う、あ、わかった。あれだ、図書室だ、図書室。あ、待て、セーブ！ない、危ない。細かなセーブが大事。ライター、ライター、ライター。おおまさかの、おっと、どういうことでしょう、これは隠し通路だ。え？え、カオルくん？カオルくんどこ？あの、エヴァの Q に出てくるさ、なんもないところに、あの、ポツンとあるピアノ。一緒に連弾を弾きたいな、カオルくんと。手がついてるよ！どうしてなんだよ！なんで僕がこんな目に遭わなきゃいけないんだよ！美里さん！あ！え？パスワード。わかりました。0923。正解と。ダメだわ。ダメですか？誕生日ダメだったわ。ドレミ、123。めんどくせえからぶっ壊すか、これ。ライター使う、ライター。火がつきませんね。そんな文字あったんだ。あ、わかった！ハンカチ！ハンケチーフ、鍵盤を拭いた。す239。バカなのこいつ。これバカなの。ああ！ 239。踏む。そしてすかさず下側に行く。鍵を開けた。なんでお前冷静なんだそんなに。ひー、助けてー。いやー、はっ、何ここから回避できるだと。お前、成長したんだな、アベレージ。やばい、今、完全に神プレイだった。そして一旦セーブを入れる。うわー、天才的すぎる。え、何今の回避？会場がざわついている。本当にこいつ初見なのかと。あ、わかった、こっちかー。あー、なんか区役所とかでさ、やっぱ誕生日の最初の部分さ、飛ばしてるからさ。何？ 239 じゃないの？え、待って。まだヒントがあるとでも言うのかね？何何？鍵盤の形が重要と。鍵盤の形。ピアノ？なるほどね。どういうこと？これがピアノの形ってこと？は？意味わかんねえよ。あ！わかった！ピキーン！ドレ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 ！うわー！脳汁がゾバゾバだー！はい、天才と。わかっちゃった。2が6の字、3が正の字、そして9が反対の字。これがどういうことかお分かりですね。これが6。はい。これ何？わかんない。あ、6か9でいこう。あ、違うわ。ちょっと待って。9が、オッケー、グッジョブのマーク。グッジョブ。右手グッジョブ。で、2が左手グッジョブ。オッケー、オッケー、オッケー。もうあと一声、あと一声。239だから、これが9。で、これが6。そして、ガッチャリ !QED。科学的に考えて、こんな問題、朝飯前ですね。食い？メガネ食い。子供の部屋の鍵を手に入れた。さあ、幼き頃に思いを馳せながら、子供の部屋開けてみましょうかね。あ、セーブー！危ない、危ない。ふう、やれやれですね。子供部屋の鍵を使った。さあ、思い出に浸りましょうかね。さあ、おっと、ここには何もない。ふむ。なんか、タンスの上になんかあるんですけど、なんだろう。舐めるように部屋見ていく。もしかしたらベッドを動かせるかもしれない。どうしたんだい、ミカちゃん。アベレージ君。無事でしたか。他のみんなは？さあ、はぐれてしまったから。
そうですか。ええー、洗濯。そうですか。私と一緒に行きましょう。ここでじっとしといてください。危ないですからね。私と一緒。冗談じゃないわ。化け物のいる館を歩き回るなんて。断られた。そうですか。普通に傷ついちゃった。アベリージ君。おーい、みんなー。あー、ヘッピーヘッピー、オーマイガッシュ、ヘッピーオーマイガッシュ。あー、はっはっ、いやー、積んだ、はっ、わー、まさかの、まさかのここで緊急回避。わー、そして優雅にピアノ弾く。てん、てれれれれれ、たてん、てれれ、てん、てれれれ、てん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 。準備しとこう。いや、この部屋に絶対なんかあるはずだ。何があるかな。あ、ピキーン、アイテム、ドライバー。あ、違うわ。あ、わかった。この女、あれだ。皿の破片であれだ。あの、ぶっ殺すんだ。おらー。あ、違うわ。じゃあ、ライター。火がつきませんね。カチカチ。火がつきませんね。この女はどうやら。ザ。あれ？あ、わかっちゃったかも。あ、ゼルダの伝説、履修済み。すっちゃ。ライターオイルを手に入れた。ふむ。これがライターオイルですかと。あ、壁紙に違和感を感じますね。アイテム、ドライバー。燃やせってこと？壁紙に違和感を感じますね。感じるんじゃない。ちゃんと行動に移せ。あー、皿の破片で壁紙を破った。ドアノブがないので開けられませんね。それならこれがありますよ。ドライバー。おー、めえよ、ドアノブがないぐらいで諦めんなよ。いける。じゃあ今度ドアノブを探せばいいってこと？ドアノブね。まあこれ多分なんか物語が動いてるからなんか変わってそうだよな。もう家、もう家の中。あ！来たー！ドアノブ手に入れた。なるほど。この現代芸術は意味がないことが意味があったんですね。うわー、現代芸術奥が深ぇ。ほらほら、お望みのドアノブだぞ。ドアノブがないので開けられませんね。冗談ですよ。ドアノブありますからね。ガチャリ。あまりにも小刻みの良いテンポ。あれ？画面が真っ暗になっちゃった。なんだ？バグった？積み？ねこれ。みんな？あれ？あ、わかった！ライター！勝ち。何その縛りプレイ。なんかある。いや、これは先に全ての部屋の周りを把握してから。隠し扉あるんですけど。ろうそくがありますね。火をつけますか。ぼっ。ふむ。部屋が明るくなりましたね。あ、セーブセーブ。ガチャリ。あら。え、何この監禁部屋。そういう趣味？エッチだなぁ。地下室の鍵を手に。ああ！どうすんの私。え、なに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 。あ、わかった。はい、天才と。パンパンパンパーン。はい、ざまー。はい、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 うえーい。はい、この雑魚。おい、おい、おい。え？あ、怖っ。怖っ。つぶらな人。えぇ！うえぇ！やめて、やめてください。ちょっと、壊れます、それ。ひぃ。おしょろしい。ざまー。まったく恐ろしい青鬼くんだね。地下室の鍵ガチャリ。え、何今のフリー SE みたいな声。ミカの声だ。フリー SE はミカの声だったのか。ミカのところへ急ごう。え、よくない？あんな女、あんな女無視してよくない？助ける価値はすでに無価値。ああ、あ、どうも。何事もなかったかのように出てくる。いやー、助けてー。いやー、いやー、いやー、はっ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 、ほら、帰れー。あー、何？はい、開かないよーんだ。お前のその非力な両手じゃ開けられないよーんだ。ほら、さっさと帰れ、帰れ、帰れ。プリケツ晒しやがってよ、バカ者が。二度と僕の前に現れるな。作戦通りですね。
そしたら一旦セーブを入れよう。じゃ、ミカー元気？仮装しよう。燃やせられないの？ミカちゃん死んじゃった。さあやるか。でもどうすればいいんだろう、この後。あ、地下室か。そういえば言ってなかったわ。わあ！セーブ。オッケー。そういえばそうだ、あの女が騒いでたんだ。ったく。うるさいな。まったく。寝ていたのに目、うわあ！それはないじゃん。角待ちされてたわ。コールオブデューティーで角待ちショットガンされたの思い出した。うわあ！リスポーンしました。バラバラです。何それ。いや、一旦左見るか、じゃあ。わかった。この部屋から椅子持ってこいってことだ。椅子持ってこーい。はっ。いいよー。はっ。はっ。はっ。ゼルダの伝説思い出すな。はっ。はっ。はっ。へっ。地下牢の鍵を手に入れた。おお。そういう趣味はありません。ミカちゃんが、みんなのクラスのアイドルのミカタンが、間に合うかなこれ。あ、間に合わないよ。はっ。アウト？あ、セーフ？あ、よいよいのよい。頼む。あ、こいつちょろいわ。チェイスも終わったことだし。セーブを入れて。はい、おーい。余裕だな。なんだか、青鬼、僕にとっては、ただの通過点だったみたいです。上に行くよ。力を抜けて使った。ごめんくださーい。うわー！また、暗号がある。なんだこれは。これから謎を解かなければならない。難しいな。そしてこっちに移るのは？あ！青鬼を閉じ込めろ！そういうことだね。さてと、では呼んできますか、青鬼さん。さあ、どこにいるのかな？あれ、いないわ。化け物のミカー。あ！待って、落ち着け。あ、積んだわ。あ、どうしよう。あ、積んだわ。いや、諦めんじゃない、アベレージ。す。来たー！はっ！はっ！ここから間違い許されない。あ、巻いちゃった。巻いちゃったー！わかんない。ヒントプリーズ。ヒントください。ヒントください。わかんねえや。探索不足かもしれない。小田和正ではない。それがヒントか。小田和正じゃないってことをもっと考えればいいってこと？小田和正。ねえ、小田和正の誕生日って何日？小田和正がいた！小田和正じゃん。このドライバーではネジを回せませんね。だったら、ドライバーの芯を付け替えるのがいいんじゃないでしょうか。やっぱ、小田和正が大事だったんだね。は、パカ？ほー。これがさっきのパスワードに通ずるってわけ。これがどう金庫に関係あるんだろう。ここで、はぁー。3! いやーでもなんかこの謎解きは絶対関係あるんだよな。あ、なんだこれ、ゴーさん、なんだこれは。こんな要素があったなんて。5、3、7、ひ。ひって何？もういや、ゴーさんならだと全部当たる。オッケー、それでいこう。まあ、5、3、7、6、きたー。別館の鍵を手に入れた。はい、ローラー作戦大成功と。よしよしよし。はいはいはいと。ああ、うわあ、ママ。セーフ？アウト？おーい。さあ、見せてもらおうか。まずは左から。クラピカの法則で左からどんどん漁っていきたいと思います。ルーモス、光よ！はっ！オイルが切れたようだ。そんな。切れるなよ。
僕が切れちまいそうだぜ。あ、じゃあこのランプ持ってこうぜ。電球を手に入れた。うわ、ありがてえ。電球手に入れて、こっち。おわ、火をつけろ。暖炉がありますね。任せろり。おらー、ダメだ。わお、あー、雷だわ、恐ろしい。およ、あー、あ、積んだわ。はいはい、もう余裕余裕。目つぶってもできるわ。これで道を作れたことだろ。はい、余裕です。ライターオイル手に入れた。はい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 、アルティエ、アルティエ。で、暖炉に火をつける。灯す明かり。ガチャリ。ああ、ぬるっとできた。サンタさん。はっ、俺もRTA方式。ああ、おい、それはちゃんとダメなやつじゃん。はっ、なるー、許さねー、もう怒ったぞ。だが巻いてやる、お前は。いつものマイメン。ふうふう。レッツゴー。はい、巻いたと。まったく、時間をかけないでくれ。ふっ、大変な奴らだ。真っ赤なお花の、どんな解散は、いつもみん、ファイヤールーモス、光よ。ぼ、あったかいね。え、それだけ？まあでも文明のね、H を今手に入れたから、だいぶ心はゆとりがありますね。ニャズヤンのリズムで覚えよう。ルーモス、光よ。いやでもオイルがある。僕にはオイルがある。ろうそくがありますね。火をつけましょう。ぼ、ひっ、アベレージか。びっくりさせんなよ。へへへへ。たけし、無事でしたか。だが時間の問題さ。いずれ化け物に捕まっちまう。逃げ場なんてないんだよ。俺がお化け屋敷に行こうなんて言わなけりゃこんなことにはならなかったんだ。俺が、俺のせいで。うわー、たけし、たけし、たけし。開かない。あ、うわー、うわー、たけし。鍵を開けた。たけ、え、無限ループ。たけし、たけし。おお、なるほどねと。今はいけないのか、じゃあ。お、いけた。おー、なんかあるいっぱい。え、右手上げてる。こっちは、え、何も上げてない。これってもしかして、天井が降りてくるやつ？どうやら、あー、いやー、いやー、はっ。あ、普通に死んじゃった。どっか持ってけばいいのかな。これ、いけんのかな、下。あ、いけるわ。え、いけんの。ああああああ、青い石。勝ち。あ、ポコ。取れたー。人形の頭を手に入れた。そしたら、ああ、あ、わかった。ここにはめればいいんだ、じゃあ。人形の頭をはめて。あ、いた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 。パズル関係ないんだね。で、528だ。28。あー、消去。簡単簡単。地下室の鍵を手に入れた。これがさっきの部屋か、じゃあ。オッケー。なんこれ。あ、どうした？おーい。ライター。あ、ダメだ。なんか電球つくかな、これ。なんかさ、死体から出てくるさ、ガスでさ、電球つかないかな。どこだっけ、開け。あ、わかった、こちら。はは、丁寧に階段で行きますか、じゃあ。行くぜ。おお。え、怖っ、何も見えねえ。一体何があるっていうんですか、この部屋に。何もないじゃないですか。お、あ、開かない。開かない。なんかすごいラストの部屋っぽいね。あ、パスコードがある。あ、はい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 。ドライバーの芯を付け替えて、アイテム。ドライバー。余裕のよっちゃ。展示だ。展示はわかんないよ、みんな。どうしよう。展示はミリ集だよ。展示はミリ集だよ、みんな。配電盤とかにいいのかな。暗いよ、部屋が。
絵本を手に入れた。え、なんか手に入った。すげえ。あ、きたー。配電盤、完全盤、イエー。ここはじゃあ配電盤部屋だから何もないか。ちなみに絵本はなんか、ええ、どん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 、こんばんは。おお、なんか挟まってる。しおりを手に入れた。しおり、これしおりなんか使えんじゃない。開かない。うん。あ、どういうこと。なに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 、全然わかんないよ。赤、緑、白、青。あ、赤が一つ。あ、わかった。簡単だね。ん？赤、緑、緑が2だ。1、2、3、4、5、6、7。きたー！スモーキングエブリデイ。一旦入ってみるか。お、アベレージ！タクロー！無事でしたか。ああ。だが足をくじいちまったんだ。俺はしばらくここにいるよ。そうですか。さっきこれを見つけたんだ。持って行ってくれ。てってれー！巣を手に入れた。タクロー、お前何してんだよ。ないか。ないんだな、蜜を。オーマイゴッシュ！調べてみるもんだね。絵の下にボタンがある。ボタンを押しますか？バカ、押すな、押すな。押すな、押すな。絶対押すなよ。なんか順番ありそうだよね。青、赤、黄色。ん？なんかさ、ぐにゃぐにゃってなってるの、これ。あ！円盤を手に入れた。おお、青、黄色、赤、赤、黄色、黄色。絶対わかんねえじゃん、そんな。いいね。うわあ、助けてー。いやー、殺される。助けてー。あ、こいつ、もうこいつ帰ってきたら逃げやがった。んで、地下に行ってと。そしたら、青、黄色、赤、赤、黄色、黄色。青、黄色、赤、赤、黄色、黄色。開始のところ、あ、違う。赤、黄色、黄色、青、黄色、赤だ。赤、黄色、黄色、青、黄色、赤。赤、黄色、黄色、青。あ、赤、黄色、黄色、青。赤、黄色、黄色、青、黄色、赤、青、黄色、赤と。ウェイ、金属の棒を手に入れた。何ですかそれは。円盤と組み合わせる。勝ち。か、鍵になった。よし、じゃあさっきの部屋行こうっと。でも死んでそうだな。なんだっけ、遠藤だかなんだか。生きてるかな。ご尊顔を拝みに行こう。おーい、息してる。あ、息してる。なんだよ。俺はしばらくここにいるよ。3時間くらいいそうやな、まだ。もうじゃあそうして、おい遠藤、助けてよ。あ、嘘でしょ。だから今その乱数調整のおかげで入ってまーすって言われた今。入ってまーすって。うっそー、まさかの。わっせわっせ。出れるんじゃないこれ、外に。あ、出れる。ここから外へ出られそうですね。早速拓郎を連れてこよう。いいじゃん、出ようぜ、もう一人で。おー、正義感マシマシやな。我ながら尊敬するぜ。お、いた。あ、生きてんだ。意外。おい。本当かよ、アベレージ。拓郎が仲間になった。ええー、はははは。本当だ。装備しよう。しゃあ、逃げたるで。いやー、たっくん大変だったね。すごいのいる。助けてー。あ、たっくん、ああ。地の果てまで追いかけてくるつもり。巻いたー。よし。
タックンの死体が消えてる。あ、裏口の鍵を手に入れた。もしかしてこっから出られる？そんなことありましゅ？あと見てないとこあったっけ？人形探してみるか。あ、つけ！嘘でしょ？やば！バカじゃん！誰だこのギミック考えた人。人形の頭の代わりに電球を刺す？で、通電する？バカですかと。はぁ、わかんねえよ、そんなの。なぁ、すげえなぁ。いや、電球ってヒント、うわぁ！ヒントなかったら一生やってた！チェスチェスチェス。どこまでもチェス、ユー、君の、あ、おぉ。大人の人呼んで。いやー、うまく巻いたようだ。怖かった。あぶね、こっちの部屋行ったら積んでったな。椅子の下にボタンがある。え、これ正しい順番でやるとなんかゴゴゴゴゴゴゴってなりそう。これ後で来るか。じゃあとりあえずさっきの部屋のこれをゲッチュしよう。なんもできひんわ。なんかいりそう。後で、あ、落ちた。わお、おう、なんこれ。またメモメモタイムですか、この野郎。真っ黒6666。いい趣味してんな。まあ絶対あるよな。なんかちょっと一つ一つ、お、来た。壁紙に違和感が。あ、なるほどね。壁紙がそこ落書きできてないからってこった。はあ、理解。ほう、なるほどね。お、え、待て、とりあえず、え、なに？なに？あ！はっ！いや！あ！いやー、マジ？よし。そしたら、お、来たね。こうだ。正解。おえーい。怖っ。バグバージョン。サイコロを手に入れた。あー、はめると。あるんじゃないかな。なんだ。あ、メモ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 。みんなメモ取るんだ。まず押します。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 これ適当に押してたら開いちゃったってパターンあったら面白いな。きたー、しゃあ俺。よーし。おお、なんだこの、これ武器取れる武器。無理かー、くれよ武器。さあこの部屋の先何が待ってるんだろう。果たして出るのは鬼か蛇か。行ってみましょう。パズルかな。開かない。ライター、ライター。お、つけられるね。はい、ウェイ。なんだなんだこの部屋。きたー。あー、アイテムある、アイテムある。開かないね、開かないね。とりあえずセーブするか。わかった！縄ばしご、これだ！はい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 と。はいと。こうか。こうして、こうやって、こうの、こう。はい、じいじい。ふぅ。あれ？あー！ガコン。慌てない、慌てないってね。ピースをはめると。あ、違うわ。うん、違うわ。全然わかんないわ。なんだこれ。全然わかんないわ。あー、べべべべ、アベレージでーす。おはレージ。ひー、助けてー。はっ。はー。
巻いた。うまく巻いたようだ。こいつ IQ2 しかねえからさ、ずっと同じとこぐるぐるしてるだけで負けるんだよね。あれ、どこだっけ壁紙のある部屋。こっちか。あ、こっちだ。あ、これこれこれ。これでアイテムを使いますすると。勝ち。5555555。はい、ナイスと。ええー、ん、なんかテクスチャが変。あ、こっちもだわ。あんま関係ねえか。おっ、棒を手に入れた。棒か。まず棒を何に使うか考えてみよう。私が持ってる棒、長い棒です。長い棒ってことはさ、鍵じゃないのかね。鍵、あ、わかった。鍵じゃないんだよ、長い棒なんだよこれは。つまり長い棒だから長いんだよ。こういうことでしょ。てんてんてれんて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 ん、きたー、スモーキングエビデイ。なるほどね、鍵をそもそも開けないという発想。よーし、よーし、開かない。そうですか、逆転の発想だ。いやー、ヒントなしはやっぱ気持ちいいな。多分書斎ここやろ。よし、いい子だ。おう、セーブ。さてと、あとはゆっくりと探索でもしていきますか。のんびりとね。お、理解。お、なんか割れた今。あ、猫だ。え、猫いんの。猫ちゃん、猫ちゃん、猫ちゃん。ああ、何、え、何これ、え、何これ、え、あ、え、なんか祝地法を使ってくるんだけど。嘘でしょ。で、猫ちゃんがニャーンってくる。セーブしとくか、ここ一回。ビビったー、なんだあの祝地法使いは。一旦こっちを見るか。じゃあ、あ、来たー。ドライバーのシーンを付け替える、付け替える。で、ドライ、あ、間違えた。で、あ、終わり、もしかして。ネジ、あ、わかった、額縁を付け替える。じゃあ、あの額縁を使おう。助けてママ。あ、ちょっと待って、こいつコードパターンが読めない。横移動がめっちゃ早いのかな、もしかして。ん、おい、あ、これ逆か、こうか。はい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 。いや、これ絶対ヒントだって。三角形の3、丸が0、四角形の4。あ、わあ、わかったわかった、わあ、そういうのか。あ、はいはい、天才と。開かないわ。あー、なるほどね。三角形の3、丸の0、四角形の4、そして五角形の5というわけですね。地下室の鍵を手に入れた。うん、ちょちょちょ、いい感じ。ちょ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 、いい感じ。うん、地下室の鍵、いや絶対地下室はね、左下、右側の部屋はね、あのパズルを全部解くと開けられるパターン。じゃねえや、一回セーブ入れろ。そしたらここを開ける。うわー、なんだこの部屋は。ポケモンかな。飼ってんのこいつら。えぐ。ああ、ちょっと出てきちゃった、出てきちゃった、出てきちゃった、出てきちゃった。ああ、助けてー、誰かー。はめられた。そん。うわあ。あ、だ。これどうすればいいのこれ。開かないんです、誰かー。え、開いたわ。おい、夢だったみたい。青いピースを手に入れ、うえー、タクロー無事でしたか。うん、危ないところだったよ。一人でいるのは危険だ。これからは一緒に行動しないか。そうですね。タクロが仲間になった。タクロのステータス見してよ。正常。本当か？こいつ。正常な気がしねえぜ。すべてを見に、無に返そう。あー、なんか変な人いっちゃった。変
変な入れちゃった。さあ、あー、タクロー、アイテムボックスを開いた瞬間にタクローが、あ、間違えた。あー、タクロー、来ないでくれ。タクロー、やめて。タクロー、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 タクロー。さて、何が出るかな？鬼が出るか、蛇が出るか。ガチャ。あ、階段だ。うわー、タクロー！え？外に出れた。でも、逃げ場がない。助けてー！誰かー！え？え？何？え？え？アニメーション入った。え？まさか俺外に出れた？必死で走ってるうちに町へ出た。化け物はもう追ってきてはいなかった。あら、え、終わり？もしかして。そんな、あの化け物の正体は何だったのか私には分からない。タクロたちは今も行方不明のままだ。あ、おっちゃんが、ああ、うおー。というわけで全クリでーす。全クリなのか分からんけど、どうなんだろう。いや、これ続きが気になるね。いやー、というわけでご視聴いただきありがとうございました。